旅行行きたくないなって思ってたんだけど、富田先生の授業を聞いて、西先生の英文法、まあ、金髪とかって流行りでするじゃん、お前とかとか言ってね、なんで私金髪だったんでしょうね。やっぱ先生批判に走っちゃう人ってすごいから気をつけなきゃいけないですね。復習の時間がなかった、毎日の予習で手一杯だった。だからね、やっぱ成績上がんなかった。もしほら本当に E 判定しか取ったことないですから。さあ、では始まりました、まちっチャンネルです。今回はですね、そうです、浪人時代の一日というか、まあ浪人時代どうやって過ごしてたのかっていうのを話そうかなと思いますね。いやー、やっとね、予備校始まって浪人生活スタートしたっていうね方々もいらっしゃると思うんですが、はい、自分はどんな感じだったのかっていうのを話していこうと思いますね。で、まあ自分自身は慶応義塾大学文学部を第一志望としてですね、勉強していて、現役の時はその千葉大ダメだった。で、まあセンター試験はね、結構取れたけど、やっぱり次第とかのね問題取れるレベルではなかったんで、なんたってね得意科目が科学と倫理しかなかったから、そんなんじゃ戦えないわけですよ。だからなんとかね、英語ね、センターレベルでなんとか7割取れるかなぐらいだったんで、もうちょっとちゃんとやんなきゃいけない。そして国語全然ダメ、センターも半分ぐらいしか取れないレベルだし、世界史もそうですね、半分ぐらいしか取れないと、そんなレベルじゃダメだということで、だったらまあ私立のコースにしてこいつらをしっかりできるようにしようと。で、さらにもまあ慶応第一志望だから小論文もって形で、なので英国世界史っていうのをきっちりやろうっていう感じですね。で、センターはまあ自分で学習すればどうせ取れるだろうから、それで千葉大は抑えにできるだろうなと思ってやってました。じゃあそれぞれね、一日どんな感じだったのかっていうのをね、見ていきたいと思うんですが、で、僕自身は朝バイトしてますから、まあ週5バイトしてるわけではなかったんですが、まあ5時とかにね、起きて、で、バイトして、8時ぐらいまでやって、そっから予備校に行くっていう生活だったんですが、月曜日は2限に現代文があったと思うんですよね。船口先生の授業だったと思いますね。あ、そうです、4ゼミ通ってたんで、まあなんかすごかった。だよね、背景知識とかすごい、板書もすごい綺麗な先生だったよね。あの決めるシリーズ書いてる人ですね。決める共通テスト出てますけど、今は四つ目の教育総研かなにいらっしゃると思いますね。あ、そう、一回飲む予定だったんだよね。でもなんか仕事で来れなかった。板野先生と一緒に飲むはずだったわ。あ、別に板野先生が呼んだんじゃなくて、福崎先生がね呼んでたんですよね。続いてね、三限に聖戦公文っていうですね、そう、公文の授業があるんですよ。まだは河合でいうところの英文解釈みたいな感じの授業。それが明慶先生の授業ですね。明慶先生河合で、あの南浦和とか麹町とかね、いろんなとこ出てた時は講習でよく一緒になりましたね。なんかプリントすごい配ってたイメージがありますよね。よゼミでね、そのね、浪人、今は全然そんなことないと思うんですけど、同じ授業がいっぱいあるんで、いろんな日に。だから同じのもいっぱい取れるんですね。だから僕、明慶さんと富田先生の同じ授業出てたんだけど、進みが全然違ってたから、よかったんですよ。それで、その後、西先生の英文法を受けて、それもね、木曜に中本先生の英文法があって、二人ともだいぶ違うことやるから、だから面白かったね。両方同じ授業だったけど出てて楽しみましたね。で、あ、上澄先生の世界史があったな。これもだからコンプリート世界史って名前だったと思うんですけど、金曜日に佐藤幸雄先生のがあったんで、2つ同じ授業出てましたね。まあ2人もね、同じ授業でもやることとか話す内容とかね、結構違って面白かったですよね。上澄先生結構ゴロとかやる感じで、なんかノートを半分に切る、上積みカードとかって言ってやってたと思いますけど、それが終わってそっから帰って、次の日の現代文と英語があったんで、それの予習をするっていう感じで、それやっぱりね、復習の時間取れないっていうのはね、でかかったよね。これは良くなかった。今思い返すとね、一流の講師じゃないですか。まあ今で言うところのほら、投資みたいな感じですよね。スーパー講師陣がいて、すごくわかりやすいし、すごく面白い。めちゃくちゃ面白い。めちゃくちゃわかったってなるんだけど、やっぱりね、復習の時間がなかったもん。だから毎日の予習で手一杯だったから、だからね、やっぱ成績上がんなかったんだと思うね。だからもしほら、本当に E 判定しか取ったことないですから。マーク模試と記述模試、すべて E 判定です。で、大学別の模試、総計の模試受けてるから、一番下が D 判定ですね。で、全部 D 判定だった。これね、本当に一個も変わってないですよ。総計のやつ、すべて、早稲田も慶応も全部 E 判定。
いい判定じゃないですよ。その原因はそれだったと思う。まあだから力は実際ついてたと思うんですよ。論理的な考え方とかいろんなことを覚えるっていうのは染みついていたから最後のところでボンと爆発できたんだと思うんだけどね。センター明けぐらいにね、まあだいぶ遅かったけど一気に成績が伸びるのが遅かったんですけど、まあ、やっぱりきちんと復習していればもっと早く世界史とかね伸びたと思うんだよね。もっと多分国語とかはすごくできるようになってたと思うんだよね。授業を取るじゃなくて、そこを自分で消化する復習時間あるのかっていうのを考えて取ってください。それ考えないでね、もう予習ギリギリ本当いたもんね、授業中に別の授業の予習してる人。そんなん意味ないじゃん。それ考えなさい。だから夏期講習っていうのもそうです。いっぱい取るって、まあなんか自分のほらペースメーカーとしてね、学習のここに夏期講習入ってたらペースとしてうまくできるとかだったらいいんですけど、夏期講習ボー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 って入れてさ、毎日それで予習復習があるわけで追いつかないとかにねなっちゃうのは危険だと思いますから、そういうのね考えてください。だから復習を考えるっていうのがとっても大事だと思いますよ。で、火曜の朝が笹井先生の現代文ですね。まあこれは面白かったよね。グーッとかって言ってね、ごまかさない感じで読んでいくんじゃんみたいなのね、面白かったです。で、富田先生の英語が2限にあって、結構最初の方はね、そうだから僕が受かってると思ってた同級生たちがいっぱいいるから、向こう行きたくないな行きたくないなって思ってたんだけど、富田先生の授業を聞いて面白いな英語って、よし頑張ろうっていう気になったんで、まあそこから予備校行くよ、ね、休みがちじゃなくなるんですけど、すごい大きい教室の前の左端、英語でねこうやって板書していくとですね、左の端ってね体と重なっちゃってね、あんま見れないんですよ。だから空いてんの、いつも左の一番前って。だから私いつも左の一番前にいた。最初は、ね、後ろの方で受けてたんですけど、すごい面白い面白いって思って、もう富田先生の授業一番前で受けたいって、ね、前で受けるようになりました。で、漢文の授業があって、で2学期は富田先生の単価も取ってましたね。英文法、ハイレベル英文法か、それもやってましたね。あれ面白かったね、ハイレベル英文法はすごく論理的に考えるみたいなね。で、水曜日がね、そう、吉野先生の授業だったね。これは印象残るよね、やっぱね。まあ、ただ呼びでね、一緒にいるっていう、なんか、不思議な感じですけど、一番前はね、もうね、ファンのね、太郎生みたいな人が、うわっつって固めてたから、絶対一番前に座れることはなかった。だいぶ早い時間から陣取ってたから、一回刺されたことがありますよ。刺されたとか指名とかじゃないんだけど、私が金髪だったんで、その時ね、多分想像もできないと思いますけど、いや今は金髪とかって流行りでするじゃん、お前とかとかってね、お前とかっていうのでね、刺されたのを今でも覚えてますね。なんで私金髪だったんでしょうね。したかったのかな。それでコンビニでバイトしてたって、なんかね、金髪の店員って柄悪いねそれで吉野先生が、俺らの頃は金髪って言ったらもうキキキみたいな言っちゃってるやばいやつしかいなくてっていうのを覚えてます。で、ね、その後の総計上智の英語だったのかな、その後あったりしたよね。で、水曜日は小論文取ってた。小論文を2コマ連続で取ってたな。で、木曜日が中本先生の英文法。いやー面白かったね、中本先生の授業もやっぱり。で、あと上澄先生の総計上智世界史問題演習みたいな、なんかそんな感じの授業があったと思うけど、それやって出ましたね。で、金曜が古文があったね。和田淳さんでしたね。で、佐藤幸雄先生の世界史があったね。それが2つあって、金曜が終わるともう溜まってた復習を全部やるって感じだよね。一番はやっぱ世界史、もう圧倒的に世界史をやってた。金曜の夜が地獄だったね。結構溜まっちゃうことが多かった。何やってるかというとね、そう、佐藤幸雄先生すごく綺麗にね板書するんですよ。ノート用意して、でそのノートにこう書き込んでいく形になるんですよ。で、自分も一生懸命書き込んでいくんだけど、やっぱね自分でやると汚いの結構ね、そう、うまくノート取りができないからね、必ずねノートをもう一回書いてたんですよ。今思えばこれもうちょっと考えればよかったなと思うんですけど、そうそう、ノートをねまた清書するみたいな感じで、これだから90分の授業2回分だから180分分書き直さなきゃいけなかったから、だいぶ時間かかったんだよね。で、書き直してから暗記するみたいな感じでやってたんで、だいぶ辛かったんですけど、まあ一生懸命覚えた。金土日で英国世界史ほんと全部基礎からやんなきゃいけなかったから、まあ大変だった。ほんとそれでもできなくて、辛くて覚えられなくて辛かったな。それ英語がこのなんか論理的に考えるとか答えをこうやって出すみたいなのが分かってきて、ああなるほどって思ったんだよね。あ、ということは木曜日に、そうか、富田先生の生成構文出てんのか。あ、で、水曜日あれだ、西谷先生のやつ撮ってたな。総計英語か。そうだね、だからめちゃくちゃたくさん撮ってたね。やっぱそう、復習の時間大事、本当に復習やんないとね追いつかないからね。
結構ヨゼミとかってこの当時はさ、やっぱ先生を選ぶとか好きな先生とかってなっちゃう人が多くてね、やっぱ先生批判に走っちゃう人ってすごい多いから気をつけなきゃいけないですね。よくよく考えたら自分は同じ授業を複数出て復習がてらにしてたね。でもやっぱね、土日が大変だった。土日このね、授業があるとやっぱメリハリついてなんとかなったのを、そこを、ね、たくさん時間があるからといってね、無駄にしちゃうって人やっぱ多いじゃないですか。だからそこが大変だった。何時から何時までこれとかってやってたりとか、勉強法 の動画出てますけど、こっからここまでやるとかだとうまくいかないことがすごく多くてね、世界史がもう永遠になっちゃうことが多くったんで、だから夏にかけてにルーティーンに変えると、こういう時はこれをやる、こういう時はこれをやるっていう風に変えることによって、ね、うまく勉強のリズムが作れるようになったね。それに気づくまでに最初何ヶ月かかかってますから、なかなか大変でしたね。こういった感じのね、浪人生活を送っていましたね、普段は。やっぱね、授業の取りすぎもやっぱ復習とか予習にね、時間割けなかったりするんで、ちょっと考え物だなっていうのはすごく思ったし、やっぱ先生評論家にならないっていうのはすごい重要だと思いますね。きちんと予習復習の時間取って、消化できるようにするっていうのが大事だと思いますね。わかんないものが積み重ねてっちゃうとやっぱ大変なんでね、必ず消化するっていうのを意識することが大事なっていうふうに思いました。はい。まあ、この辺ね、ぜひ参考にしてみてください。はい、ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching.